中年オタッキーです。いつもね、僕の動画を見たら欲しくなって買っちゃったとか、どうしてくれるんだとかね、まあ、たくさんの方から、お叱りをいただいておりますが、今日は欲しくなんないぞ。はい、今日紹介するカメラはね、これです。これね、ミノルタのエイペック70っていうのかな、これエイペックス70っていうのか、エイペック70っていうのか、これいろんなシリーズがあるみたいですね。70もありや、80もあり、80じゃないのかな、90とか135とか、まあいろいろあるんですけど、たまたまね、これ手に入った、エイペック70、今日はこのカメラの紹介をしていこうと思います。超ヘンテコリンなカメラです。それでは動画スタート。はい、今日紹介するね、このミノルタのエイペック70なんですけどもね、いろいろ調べたんですけども、全然情報が92年に発売されたっていうことは、どうやら間違いないです。で、某、個人ブログに一応の情報がちょっとだけ上がってます。レンズがミノルタレンズ 35mm から70mm。F3.5 から6.5、4群4枚、ズーム比2倍、両面非球面レンズ使用、赤外線アクティブ AF、0.7 から無限遠、AF ロック、シャッター半押しで AF ロック、電子制御プログラム式、4分の1秒から250分の1秒、CDS 使用のプログラム A、中央部重点平均速攻、連動範囲 EV 5.5 から17、がワイド、EV 7.5 から17がテレ、DX 自動設定のフィルム感度で、ISO 100から400まで、400までなんだ。まあ、ストローボが低輝度自動発光、強制発光、発光停止、赤目軽減機能、連動範囲な、0.7 メートルから 5.1 メートルワイド、0.7 メートルから 2.8 メートルテレ、ファインダーが高屈折ポロプリズム仕様、プリズム入ってるんですね。実像式ズーム 倍率 0.42 から 0.75 倍、視野率 85%、 フォーカスフレーム、近距離補正マーク、パノラマ撮影フレーム、フォーカス表示、フラッシュ表示、電池は 2CR5 とありますが、これ多分間違ってるね。重量 273g、 電池別、フィルム急速オートローディング、自動巻き上げ、巻き戻し、途中巻き戻し、セルフタイマーは電子式10秒、デート機能あり、パノラマはアダプター式、カメラを構えただけで自動的にズームしてピントを合わせるアイスタートシステム搭載ってことですね。はい、一番最後に言いましたそのアイスタートシステム、これがね非常に調子悪いです。あのね、ミノルタの AF1 眼レフでアイスタートシステムってね、結構採用されてまして、覗いただけでね、ピント合わせをするっていうね、のは、結構知ってると思うんですけども。まあ、電源入れますね。ん？電源ボタンどれだっけ？あれ、なんで電源入んないんだ？電池変えたので。え、嘘ん？壊れた。ちょっと待て。壊れたぞ、もう。電池新品に変えて。壊れました。いや。電源入んないな。デートの機能は入ってるから、電池は切れてないはずだ。すいません、壊れました。どういうことよ。まあまあ、作例も通ってきたんで、もう紹介しますけど、こんなハプニングあるか、昨日まで動いてたのに、電池が切れてるわけではないですね。デート動いてるもんな。電池が切れてるわけではないようです。とりあえずね、電源を入れてね、ファインダーを覗くとね、自動にテレ側にズームしちゃうんですよ。だから望遠になっちゃう。一番望遠になってしまうんですね。で、その、遠くのものを撮りたいんだったらいいんですけど、写真、特にコンパクトカメラってね、結構近くのものを撮るじゃないですか。だから、
いちいちね、その、ワイド側に戻してやんなきゃいけないですよ。そういうことですごく使いにくかったです。勝手にね、もう望遠側にズームしてしまうんで、35ミリから70ミリのズームを搭載してるんですけども、まあ、普通はね、その、特にスナップショットを撮るときは35ミリ側を多用すると思うんですけどね、勝手に70ミリになっちゃうんで、毎回毎回ね、その、このズームボタンでね、ワイドに戻してやんなきゃいけないんですよ。これ動いてくれよ、頼むよ、本当に。電池変えたばっかなのでね、もう本当にね、昨日電池交換して動いたのに動かなくなっちゃった。まあ、これはなかなかケツまずいた動画になったぞ。というわけでね、まあもうやけくそで続けていきますけど、とりあえずね、どんな絵が撮れたのか、作例を紹介していきますね。はい、作例なんですけどもね、まあ適当に撮っていた写真、だいぶ前に撮った写真なんですよ、これ。で、実はね、このカメラもどうしようもないと思って、ボツにしてたんですね。で、今回ネタがないんでね、そのボツにした、ネガをスキャンしてね、起こしたんですけど、写りは非常にいいです。めちゃくちゃいいですね、はっきり言って。ほとんどが35ミリ引きで撮ってます。だから毎回ね、その、ファインダーを覗くたんびにワイド側に移動する。非常に電池の消耗が激しい、状況なんですけどね。写りはね、ご覧のように非常にいいです。強い光を食らっても大丈夫ですね。これ桜の時期に撮ったんですけど、まあ、すべてね、この解像度も抜群ですし、いい、感じで撮れてるのがわかると思います。これもね、桜のね、時期で、これなんだっけ、群馬県のね、なんだっけ、早稲田公園で撮ったんですけども、非常にいい写りになっておりますね。多分ね、これカラーでもいい色が出るような雰囲気だと思いますし、露出の精度もね、しっかりしていると思いますね。で、まあ、カラーで撮ってみたくてももう壊れちゃってるんで、写んない。これ最後はね、うちの息子、次男坊なんですけどもね、まあ、ピントはね、この当時のね、コンパクト機らしいね、アクティブ、赤外線のアクティブ式ということで、センターを外すと、まあ、ピンボケになるんで、シャッター半押しで、AE フォーカスロックして、構図を構えて撮るっていう撮り方になります。でね、まあ、コンパクトですけど、結構分厚いんですよね。小さいけど分厚くて、その、携帯性はね、見た目よりは良くないです。ファインダーの方はね、やっぱりね、コンパクト機ということですけど、コンパクト機って、ファインダーがちっちゃいという思われますけど、まあ、ファインダーの大きさはそこそこです。オリンパスのね、ミューシリーズよりはファインダーは見やすいですね。角度によって見にくくなったりもしません。プリズムが入ってる割には結構いいと思います。お金がかかってると思いますね、これね。うん。で、一応ね、パララックス補正の、構造はありませんけど、パララックスの補正ラインはありますので、近くの時はここまでで撮ってね、みたいなラインはあります。でね、ヤフーオークション見たんですけどね、稼働しますっていうやつが、945円で出てたんですけど、5% 値下げになってたんで、結局売れないんで値下げしたって感じですね。売れないと思います。これとにかくね、写りはほんと抜群。4枚玉のズームということで、4枚玉のズームって言ったら以前ね、ニコンのコンパクトキーも4枚玉のズーム、4枚の玉でズーム効くんだっていう話をしましたけど、このカメラもね、一応ね、全域でね、そこそこの写りにはなってると思いますし、35ミリ域でほとんど撮ったんですけど、解像度はね、文句なくいいと思います。露出もね、いい感じ、で撮れておるんですけども、もうとにかくね、毎回毎回ね、その、覗くたんびに望遠になり上がるんで、非常に使いにくかったですね。ほんで、さらにもうおまけ付きで、紹介する直前に壊れたということですね。で、電池はね、その、個人のサイトで 2CR5 っていう風に紹介されてましたけど、この電池です。CRP2 っていう電池ですね。これ、ニコンの F601 も確かこの電池、同じ電池だと思うんですけども、結構珍しいですよね、これね。そこそこの値段します。多分ね、普通にお店で売ってたらですけど、1200円ぐらいしていくんじゃないかな。Amazon で買ったら、700、800円ぐらいにはなると思うんですけど、だからこのカメラに、
この使いにくいカメラに、ヤフーオークションで1000円ぐらい出して送料を払って、さらに1000円前後の電池を買ってフィルムで写真を撮る方、果たしているかなこれで、しかもね、今ね、その壊れた瞬間っていうか、昨日動いてたんですよ、これ。昨日動いてたのにもう壊れた。昨日電池交換しましたからね。1日で電池、これリチウム電池が切れるとは思えないですし、壊れたんだろうな。壊れたんでしょうね。もうありえない、残念すぎる。動く瞬間を見せてやりたかったんですけどね。もうあの電源を入れるとね、35ミリでスタンバイしてるんですよ。で35ミリでスタンバイしてるのに、覗いたらね、防衛にビエーってなりやがって、で一番テレまで行かないとね、このワイドに行かないんですよね。だから毎回ウィーンウィーンで全域ズームするというね、非常にめんどくさいカメラでした。でシャッターチャンスも非常に逃しやすいですし、誰が考えたのこのカメラ本当にね、なんで望遠なんだっていうね。必ず毎回ね、ワイド側になるんだったらまだわからないでもないんです。なんで望遠にするのっていう感じで、非常にイライラしました。今日のね、カメラ紹介はこんな感じになります。このカメラ使ってね、いや、望遠になるのがいいんだよっていうね、意見のある方、ぜひぜひコメントください。いいってなりましたね。ただ、映りはいいです。映りはね、抜群にいい。さすがミノルタのレンズということで、映りは秀逸ですし、70ミリ側でも F?、6.5 だったっけ、忘れちったよ。の F6.5 ですね。コンパクトカメラのズームレンズにしては、まあそこそこに明るめのレンズなんで、まあ、使えないことはないんでしょうけどね。高い電池を使ってなおかつ使い勝手が悪くて、わざわざ電池の消耗が激しい方式、しかもこれね、近接センサーが赤外線なんで、例えば首からぶら下げてたりするともうウィーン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 動きまくりますよそんな感じでね、使いにくいカメラだと思います。欲しくなりましたこれはいらないと思いますけどね。まあ欲しいと思う人はね、ヤフオクでね、1000円切る値段で売っておりますので、ぜひお買い求めください。はい、ここからはね、視聴者様の、作品投稿のコーナーになってまいります。はい、作品投稿のコーナー。今回もね、もうめちゃくちゃにレベルが高くてね、困っております。まあ、レベルが高くて困るっちゅうのも変な話なんですけど、喜ぶべきなんでしょうけどね。はい、じゃあトップバッター達也さんからいきますね。作品投稿させていただきます。少し前に俺のカメラで紹介していただいたバルナックライカ 3F にコダックのカラープラス200、キャノンのレンズ 50mmF1.8 の組み合わせで撮りました。1枚目のタイトルはドレス、道端の道路標識に絡まる植物を撮りました。2枚目のタイトルは特等席、で1枚目と構成で琵琶湖岸にあるあのベンチで撮影しました。あのベンチで撮影スポットなんですね。とりあえず写真なんですけど、まず1枚目、確かにね、道路標識っていうか、これポールですけども、ドレスをまとったように見えますが、もう一絞り絞って被写界深度を稼ぎたかったかな。まあ、かなり近くで撮ってるんでね、無理かもしれないですけどね。あとちょっと光が欲しかったですね。で2枚目がね、なかなかに素晴らしい写真になっております。もうこれね、絵に描いたような写真ですね。素晴らしい。なかなかいいと思いますね。達也さん、ありがとうございます。で次がね、有坂さんですね。これは組写真ですよね。タッキーさん、こんにちは。初詣の現像が上がってきたので投稿します。今回は新たに手に入れたニコンニュー FM2 と AI ニコール 50mmF1.4S を使用しました。やや物足りない気もしますが、やはり人気なだけあって扱いやすいカメラです。タイトルは初詣でお願いしますということですね。で1枚目からいきますけど、これね、ものすごい解像度。やはりニコンのレンズ解像度が凄まじいぞ。結構絞って撮ったのかな。あー、でもまあ背景ボケはややうるさいかな。で2枚目もやはり解像度がね、いい写真になっております。色もいい感じで出ておりますね。光の方はそこまでない、曇り
的な感じなんですけども、3枚目もそうですが、立体感は残念ながらありませんが、解像度重視でいい感じで撮られておりますね。特に1枚目結構好きですね。これはいい写真になると思いますね。有坂さん、ありがとうございます。でね、3人目はワチさんですね。1枚目が冬の公園、カメラリコー GR3 で撮影、晴れた日に、ハード、ブラック&ホワイトで撮影、2枚目が障子の明かり、カメラがリコーエルニカ35、レンズがリケノン 40mm F1.8、フィルムはイルフォード XP2400 で撮影、2枚目は寒かったので障子に差す 日差しが気になりました、気になり撮影しました。どうですかってことです。1枚目なんですけどね、これね、傾斜が狂ってるんですよ。ちょっとね、右側に傾斜してる写真になるんですけどね、それが逆にいい効果を生んでね、非常に不思議感が出てますね。これいい写真だと思います。好きですね。で2枚目の障子の明かりなんですけど、これは僕だったらね、もうちょっと大きくするかな。まあ例えばね、こんな感じね、思いっきり大きくする方が面白いかもしれません。まあ、そこ好みになりますけどね。1枚目非常に好きです。いい写真だと思いますね。はい、ワチさん、ありがとうございます。次は池さんの作品で2枚。1枚目がね、森林のひねり。2枚目がね、倒木の光ということで、カメラは、2枚ともアイレス 35-2A で、フィルムはラッキーニュー SHD100 期限切れ。露出アンダーで撮ったら思いのほかコントラスト高めになりました。冬になって周りの葉が落ちると見えてくる自然のギャラリーです。道路から少し入った場所で見つけました。森林スナップも面白いですね。ということで、2枚組なんですけども、これが非常に生めかしい写りになっておりますね。これ何と申しましょうか。もう自然のね、産物なんで何とも言えないんですけど、これね、木がぐるぐるにとぐろ巻いたような感じでね、甘めかしい写りになっております。写り非常にいいですね。モノクロはね、オーバーで撮るより弱アンダーで撮るぐらいがね、黒が締まった感じになることが多いです。オーバーにするとね、中間色になることが多いので、あんまりアンダーもダメなんですけど、粒子が荒れたりするんで、これね、ちょうどいい感じだと思う。特に1枚目は非常にいい感じですね。ラッキーニュー SHD100 で中国製のフィルムだと思うんですけど、案外いい写りしますね。僕もね、ドリームロックボディさんだったかな、にもらったやつがあるんで、早く使わなきゃいけないんですけど、なかなか予定が組めなくて、どうしようどうしようっていう感じなんですけどね。はい、池さん、ありがとうございます。で、次がね、ガメラさんの作品で1枚。おたきさん、こんばんは。視聴者の作品投稿します。タイトル、目線いただきました。撮影機材、オリンパスペン EES、使用フィルムは富士フィルム記録用100。コロナ禍で遠方への撮影は躊躇するので、近所でブラブラ散歩スナップ中に野良猫3匹に出会いました。ゆっくり時間をかけて周りを詰めて猫たちも慣れてきた頃に目線をいただきましたけどですね。写真なんですけども、これは非常にいい写真ですね。手前の猫2匹のね、写りもいいんですけど、後ろにね、シャドウの中に黒猫がいるところがね、またなかなかにいい感じなんですよね。これもなかなかいい写りになってますね。でね、これで5名がね、1、2、3、4、5名。非常に悩んでおります、タイトル画面。タイトル画面変えようと思ってるんですけどもね、達也さんの2枚目か、有坂さんの1枚目か、和智さんの1枚目か、池さんの1枚目か、ガメラさんか、ガメラさんのやつもね、横にトリミングしたら十分ね、タイトル画面になると思うんですけど、非常に悩みますね。非常に。達也さんの2枚目、いきますね。バイクがね、映ってるのが、これ、個人的な好みで大変申し訳ないですが、もうね、絵はがきにするような写真です。これをね、横構図にトリミングして、タイトル画面にしたいと思います。はい、今日のね、作品投稿のコーナーはここまで、かなりの待機者になってます。10人近くになっちゃっておりますが、またしばらくお待ちくださいませ。ここからはね、俺のカメラのコーナーになってまいります。
はい、俺のカメラのコーナー。今日はね、ガメラさんの俺のカメラですね。オタッキーさんこんばんは。俺のカメラに投稿します。ヤシカ108マルチプログラムです。レアでなかなかの変態カメラです。ワインダー内蔵なのに手動巻き戻しで、シャッターの感触はコンタックス RTS と同様のフェザータッチ。プラスチッキーですが、握った感じは手に馴染み良好です。ニコンやキャノンもいいですが、コニカ、ヤシカ、チノン、リッコーといった、当時は安物の学生向けだったようなカメラたちも今ではレアものとして貴重ではないでしょうかということなんですけどね。このカメラ僕も欲しくて欲しくて探してるんですけど、状態のいいのがないんですよね。ヤシカレンズのね、ML ズーム3570は、これ富岡が作ってるのかな、もしかしたらいい写りなのかもしれないしね。まあ、ヤシカということでね、富岡が絡んでると相当な値落ちが出ますが、これマウント、ヤシコンマウントになるんだったっけ、ヤシコンマウントだったらね、プラナとかも使えたりしますんでね、なかなかのカメラだと思いますね。はい、それではここからはね、やったやっちまったのコーナーになってまいります。はい、やったやっちまったのコーナー、夢旅人さんのね、これやっちまったなのかな、やっちまったですね、やっちまったコーナーへ投稿です。昨年末に1円スタートのフィルムカメラを見つけて、京セラ侍を見つけて入札。幸い競り合うことなく落札。以前から欲しいと思っていたカメラ落札できたと思い年を越しました。開封してカメラを見ると APS フィルムカメラ、まさにやっちまったレベル。幸い電池を入れたら動きました。さらにフィルムが入っていたのでシャッターボタンを押したら撮影できました。意外かもしれませんが APS フィルム初めて見ました。キャノンオートボイですが、1台は稼働品で1台はびっくりとも動きません。1円で落札ですが、ちょっとばかりショックが大きいです。ということですね。まあまあいいんじゃないですか。1台動いてるし、京セラもね、サムライが APS フィルムがないよな。フィルムね、APS のフィルムね、もうね、取れそうなものはとんでもない値打ちになっております。僕もね、もう取れそうなフィルム、最後のフィルムで、どこ行った？これ。コニカのね、レビオで今撮影してます。なかなか撮影して進んでないですけど、これもちょっとね、もう撮れるかどうか怪しいんですよね。1年半前に撮った時は、今一つ露出アンダーっぽくなってしまってね、もうギリギリ、もう10年以上前のフィルムなんでね、ちょっと微妙なんですけども、まあ APS、ね、フィルムね、もう一遍作ってくれたらいいんですけどね、まあ売れる、その、見込みもないですし、まず作らないでしょうし、自分でフィルムを詰めようにも、この APS でどうやっていいのかよくわかんないですしね。難しいところではありますが、APS フィルムカメラの、有効な活用法をご存知の方、ぜひコメントください。今日の動画はこんな感じになります。いかがだったでしょうか。ちょっとね、ちょっと喉ガラガラになってるんですけど、昨日ね、目的地に着いた途端にね、エンジンを切って、もうこのまま力尽きて寝ちゃったんですよ。で、ちょっと鼻風邪ひいてます。まあ咳とかも全然出ないし、熱も6度8分しかないんでコロナじゃないでしょうけど、まあそもそもね、その運転席で暖房なしで寝てたって言って風邪ひかないわけがないんですよね。ちょっと体調崩しておりますが、まあこのように元気ですのでね、もしかしたらね、数日後にね、コロナに感染していなくなる、それはないと思いますけど、まあでもね、ほんとね、コロナほんと怖いんですよね。感染者が異常に増えてますし、で僕らの場合ね、その僕はね、ご飯はね全部トラックの中で食べてるんで、飲食で感染することはないんですけども、トイレだけはどうしても行かなきゃいけないんでね、トイレかなり危険ということで、特にね、台の個室の方は相当危険らしいですね。で、ショーの方もね、近くでね、コロナ感染者がおしっこしてると飛沫感染するわけで、もうね、怖い事態になっております。とにかくトイレに行ったらしっかり手洗いして、さらにね、もうここまでやってるんですよ。トラックにね、消毒スプレーも用意してね、トラックに帰ってきたら必ず手を消毒してから運転するようにしてるんですけど、まあね、その、十分に対策していても感染した、なんで感染したのかわからないっていう方の話もよく聞きますしね、とにかくね、やりすぎはないっていうぐらいなんでしょうけどね。ほんで、まあ、感染して、まあ、発症して治ってもなんかね、リハビリしなきゃいけないとか、なんかいろんな話を聞いて、とにかく怖い病気なんで、皆さんもね、罹患しないように、十分ご注意ください。まあ、症状が軽い人はいいんでしょうけども、重症化するとね、相当厳しいことになっていきますよね。
はい、今日の動画はここまでになります。いかがだったでしょうか。コメントの方ね、頑張って返していっております。遠慮せずにどんどんコメントいただければと思います。コメントがたくさんいただけた方が、動画がシェアされやすくなりますんでね。で、高評価の方はね、もうポチッと押すだけなんで、高評価の方ぜひお願いします。で、チャンネル登録の方もね、最近ね、若い人のね、チャンネル登録者、あとツイッターのフォロワーの方もね、すごく増えてます。大学生、高校生、中学生とね、10代、と思われる方もね、どんどんね、フォロワーが増えていってとってもね、嬉しく思っております。まだまだチャンネル登録増やそうと思っておりますんで、チャンネル登録まだの方はぜひともね、チャンネル登録ボタンを押してくださいね。で、次回の動画なんですけども、今週はこれで終わりだと思うんですけども、とりあえず、あ、もう片付けてたか。ペンタックスの、KM と、KM に、ケントメア400だったかな。で、撮ったのと、オリンパスのね、OM1 にね、イルフォード、デルタ100をね、10まで減換して撮ったやつと取り上がってます。他はちょっとどうかなっていう状況ですけども。まあ、季節的にね、色がないシーズンなんで、カラーフィルムのね、詰めて、撮影してるカメラのね、撮影が全然進んでないんですけどもね。まあ、来週はその2台からとなっていくと思いますし、もしかしたら雑談の動画1本作るかもしれないですね。あと、できる限りね、もう時間があれば、ゲリラライブですか、やろうと思ってます。ゲリラライブやりますんでね、チャンネル登録する方、ぜひとも通知オンでお願いしますね。もうね、時間が空いた時にね、ゲリラライブ突っ込んでいきます。緊急事態になってますんでね、1分でもね、皆さんの、なんだっけ、ステイホームか。ステイホームをね、手助けできればと思っております。暇つぶしね。そんなわけでね、頑張ってまいりますので、また応援よろしくお願いします。はい、それでは今日の動画はここまで。また来週をお待ちください。それではまたごきげんよう。さよなら。